あんなことをしてしまうなんて、私ったら一体どうしてしまったんですの？セルニア。日野秋春。今夜のセルニア面白いです。私は全然面白くありませんわ。このモヤモヤをどこへぶつければいいか。でもあんまり嫌そうには見えないです。何があったのかわかりませんが、なんだか嬉しそうな顔してます。何をおっしゃっていますの、フォースさんたら。私は別に嬉しくなんかありませんわ。むしろ迷惑しているというか。これというのも全てあのインギンブレーな庶民のせいですわ。皆さん、夏休みの間は元気してた？遊んでばっかりだった悪い子はいないかな。先生は立派な大人なので RPG5 本と乙女芸4本クリアしたり、夏コミでは謎のサイト本を買いあさったり。理事長のような社会的に不適合な大人にならないためにも、教育科は紳士淑女として、獣育科は立派な執事メイドとしての誇りと礼節を忘れず、2学期を過ごしていただきたいと思っております。本当にどうしようもなくダメな大人なんだな。アッキーは夏休み中なんかいいことあったか？パートナーカードもらってフレイムハートさんの別荘行ったんでしょ？まあ行くには行ったけど別に何も。まさかみんなに言いふらすつもりではないでしょうね。こうなったら早急に口止めをするべきですわね。あることないこと言いふらされてはたまりませんし、それに何よりあの方に知られたりしたら。戻ってらしたわね。どうした？また何か企んでるのか？何よそれ。まるで私が年がら年中悪巧みしてるみたいじゃない。みたいじゃなくてその通りだろう。で、何か用か？あんた今度の休みの日って空いてる？特に何もないけど。だったら私とデートしない？は？ともみさん、それは一体どういう。言葉通りデートのお誘い。別に何も企んでないし、騙して後で落とすとか遊び代を巻き上げるとか、
そういうことは考えてないから安心して。その笑顔に何度騙されてきたことか。じゃあ10時に校門の前で待ち合わせ。ちゃんとそれなりの格好してきてね。おい！どういうことですの？西京さんがあの男とデート？お待たせ、アキアル。おう。どう？似合ってる？ああ、まあいいんじゃないでしょうか。何その言い方。すいません。まあいいわ。じゃあ行きましょうか。何？なんか怖い。なんともないかな。え？こっちの話。さあ行こおい！あの二人がデートだなんて。それにしてもなぜ私はここに。別にあの二人がデートしようと私には何の関係もないというのに。でもこうせずにはいられませんわ。なぜかはさっぱりわかりませんけど。う。お待たせいたしました。ごゆっくりどうぞ。で、本当は何を企んでるんだ？まだ疑ってたの？当然だろう。今まで何度その笑顔に騙されたことか。いつだってお前は俺を引っ掛けて楽しんで。あれはあれ、これはこれよ。今日は全く体はないんだから。ただ純粋に秋春とデートしたいと思ったから誘ったの。それだけよ。何やら微妙な雰囲気ですわね。とてもデート中という顔ではありませんわ。どういうことなのでしょう。セルニアさん、こんなところで何してるんですか？これはですね、あれ、ヒロさんもいますよ。まあ、涼しそうですね。静かにしてくださいませ。今大事なところなんですから。ねえ、秋春。ずっとやってみたかったことがあるんだけど、いいかな？あ？え？ともみ？だって、デートなんだもん。こういうのもありでしょ？なんてね。もうすぐ引っかかるんだから。お前な。素敵。あなたとこうして二人きり。僕もさ、この時間今度は一転してデートのような振る舞い。ますますわけがわかりませんわ。またヒロさんですよ。なんでもまあ、ほんと。なぜあなた方までここにいるんですの？無料のチケットを2枚もらったので2人遊びなんですよ。まあ、偶然。どんな偶然ですの？やめて。あの人の話失礼いたしましたわ。うるせえやつがいるな。映画くらい静かに見ろってん。